はいどうも皆さんこんにちはです。じゃあ今回もねアングリーバードファイトをやっていきたいと思います。パート何でしたっけね、忘れた。あとちょっと思い出して書きます。お前はもうそれしか思いつかないのかい。それしかもうネタが思いつかないのか。じゃあちょっと本気出しちゃうね。よいしょ。さあいけるかな一発で。まあ一発でいけなくてもカットで勝ったことにしますけど。いけるかなこれ。ちょっとねいけなかったな。まあカットのになんかしてまあやるしかないです。さあいけるかな。ね、ちょっとカットします。ね、ちょっとカットします。うるせえわ。して勝ったことにしました。一発でちょっといけなくてすいません。まさかや一発目からやられちゃうと思う。ごめんなさい。最近ちょっと最初のボス戦で負けることが多くなったな。あんまりいらない。あんまりいらん。よいしょ。今なんで今回したのかな。本当によくわかんないな現象が。ちゃんとでタップしたはずなのにな、おかしいなこれ。たまにこういうことがあるんですよね。タップしたんで回したことになってるとか、そういうところちょっとよくあるんですよね。やってると。よいしょ。ね、多分これカットになると思います。どうかな。あ、カットしなくていいね。思いっきりちょっとカットとか言っちゃったけど、カットは入れないです。ね、この実況終わったらまたプライベートでやっていきますんで、多分このワールドがラストなんじゃないかな。同レベル。おいよ。はい、2回目。
おいよ。フェラーリー、このネタも久しぶりやな。久しぶりにこのネタを言うな。お久しぶりだよ、このネタを言うのも。今までちょっとプライベートでやってきたから、フェラーリーとか言う機会なかったからね。久しぶりにね、フェラーリーって言ったな。フェラーリー、意味がない。さあ、どうかな。さあ次行きましょう。うわー、来たー来たーお久しぶりで来た。生きてるわけだ、来たお前てめえてめえはゴールデンアイドルで帰ればいいんだよ。何回やればギャスぶんねそれあー、昔こういうのあったよね、シャボン玉が飛んだって話まあ俺ね、ちょっとシャボン玉結構楽しみましたよ。あー、ちょっと待って、ガメだ、ガメだってなんだ、カメラが、カメラ調整して、よし、お前はもう少しゴールデンアイドルに変えなくていいよもう今戦えないんださあ行こうさっきはびっくりしたな。お久しぶりのちょっとねネタだったからな。久しぶりにゴールデンアイドルに楓ネタが発展したな。おっと、詰みになってしまいました。はい、メタルギア。あー、ちょっとまずい、今回ちょっと難しいな。あー、むずい、これは勝てないな。アイカンズ諦めモード、アイ残念でした、コットです。完全諦めモードだからな、完全諦めモード。次はその服装で挑むっていうの。ね、さっきのはね、ちょっとね、完全にちょっと諦めモードでした。ちょっとね、あれは難しいので、ちょっと完全に諦めモードでした。
ちょっと後で話があります。後でね、ちょっとね、大事ではないんですけども、ちょっとお知らせがあります。よいしょよいしょよいしょ、よし、よし、オッケーじゃね、これ。おお、ギリギリ、ギリギリでもないけど、危なかった。とりあえず危なかった。さあやっていこう。うわー、こういうのいいよね。おーい、帰ってくださいさっき俺帰ってくださいって言ったはずですさっさとお帰りくださいあんたは必要ないですあんたは必要ありません、帰ってくださいこの裏切り者め、この裏切り者的な感じで行きたいとこですね。さて送り返してやりましょうかね、 こいつを。しかもあいつ枕持ってるし、完全からかいモードですね、あいつは。まあ自分も使っちゃってますけどね帰れと言っておきながら自分も使っちゃってますけど、ギリギリ、くそ。ちょっと大事なお知らせがあります。大事でもないんですけどね。成績についてんですけど、引き分けがで、成績で引き分けが3つに増えてますよね。で、これはちょっとね、プライベートでちょっとね、引き分けが2回ありました。で、1回目が、まあ、ザ・ブルースと、ザ・ブルースを使ってて、まあ、引き分け。で、あともう一つ何だったっけ？あと一つがチャックを使って引き分けになったんだ。相手はわかりません。ごめんなさい。そんな感じでまあ今回ここまでにしません。おお、原始人じゃないサングラスつけてる時点でもう原始人じゃないサングラスをかけてる時点でもう原始人ではないただのご趣味おじさんだ。ただ趣味のいいおじさんだ。おうだよ。よいしょ。おいよ。おいよ。おいよ。さ、行こうか。カット。惜しい。
じゃあ今回はここまでにしたいと思います。ではでは、ご視聴ありがとうございました。一人いるし、まあいいや、すっ飛ばそう。じゃあ今度こそここまでにします。ご視聴ありがとうございました。またプライベートで、まあ 100% まで進みます。